偽物のスーパートラックだ。ジェリー、それはスーパートラックじゃないんだ。スーパートラック、偽物の君が街で暴れてるよ。ほらいた、悪そうな顔をしてる。気をつけて、何か企んでるみたいだ。危ない。トム、スーパートラックを助けてあげて。どっちが本物だろう。一人しか運べないから慎重にね。よし、ガレージに連れて行こう。ジェリー、バイバイ。まず目を覚まさせなきゃ。そうだね、水をかけたら目を覚ますかも。大変、こっちは偽物だ。落ち着いてトム、本物を連れてこよう。今度は間違いようがないね。起こしてあげよう。やあスーパートラック、ぶつかったのは覚えてるかい？大丈夫、トムに任せて。さあ、スーパートラックを見てみよう。バンパーがめちゃくちゃだ。トム、準備はいいかい？どのバンパーが合うだろう？大きすぎるよ。そうだね、そっちだ。これでスーパートラックは元通りだ。偽物が暴れた後始末をしに行かなくちゃ。トム、まだ何かあるのかい？ホースだ。これなら掃除がやりやすいね。ありがとうトム、バイバイ。しつこい偽物だ。今だ、ホースを使うんだ。ほらね、全部偽物の仕業だったんだ。ジェリーをきれいにしよう。よし、あとは街中もきれいにして。きれいな街に元通りだ。ロボットマチルダ、どうしたの？なんてこった。クロコマイルが街に卵を投げ回ってる。先のバンプに気をつけて。危ない。ああ、衝突の衝撃で故障しちゃった。おいトム、ロボットマチルダが事故に遭ったよ。おかしくなっちゃった。急いでガレージで直そう。点検した方がいいね。早く。ああ、また暴れてる。間違いなく新しいバンパーがいるね。ああ、緑のボタンが壊れてる。早く始めなくちゃ。まずは新しいバンパーだ。トム、ぴったりのサイズはあるかな？よし、それだ。うわ、まただ。トム、
プラットフォームに戻して。はいはい。へへ。うわ、作動した。落ち着かせなきゃ。はいはい。へへ。よし、早く壊れたボタンを直そう。ああ、悪魔のロボットになった。え？ドライバーに気をつけて。トム、早く、今しかない。へい。やったね。これで元に戻った。クロコマイルを止めに戻る準備はいいかな。トムはどうしたの？そうか、送風機でクロコマイルの煙卵を吹き飛ばせるね。ありがとうトム。じゃあまたね。ロボットマチルダには勝てないぞ。今回は逃がさないぞ。送風機はすごく便利だね。ランプに気をつけて。やったね、ロボットマチルダ。やゲイリー、怪我しちゃったのかい？今日はゴミ回収しちゃダメだからね。ゲイリー、ダメだぞ。アンバーの言ったこと覚えてるかい？ゲイリー、ダメだぞ。まだ治ってないんだから。あらら、動けないのかい？トム、ゲイリーが怪我しちゃったんだ。さあ、トムのガレージに行くぞ。確認してみようか。フォークが曲がってアームが壊れてるね。トップライトも壊れてる。大丈夫だよ、ゲイリー。トムに任せるんだ。まずはフォークの交換からだぞ。あったぞ。いいかい、ゲイリー。イエーイ。新しいアーム、完璧だね。そしたらトップライトをつけようか。それだね。おお、ゲイリー、新品みたいだね。トム、どうしたんだい？ああ、グラップルフックがあればゴミ箱をつかむのも簡単だね。まるで腕が1本増えたみたいだね。これで仕事に戻れるぞ。じゃあね、トム。重そうだぞ。気をつけないと。グラップルフックを使ったらどうだい？よくできてるみたいだね。グラップルフックのおかげで仕事も快適だね。お医者さんの言うことはちゃんと聞かないとね。
マーリー、あの巨大ソフトクリームを飛び越えるんだね。おっと、どうかしたの？ああ、確かにソフトクリームにぶつかるのは怖いよね。大丈夫、自分を信じるんだ。よーいドン。あっちゃー、惜しかったね。もう一回チャレンジしてみよう。だけどまずは体を洗わなきゃね。さあ、マーリーを見てみよう。アイスクリームまみれだ。さくらんぼ付きでね。タイヤの細かいところまでアイスが入っちゃってるね。チョコレートソースは美味しそうなんだけど、ウェイ。どうやら準備はいいみたいだね。じゃあマーリー、始めるよ。気持ちいいでしょ？バイバイさくらんぼさん。洗剤も使おう。わあ、泡だらけだ。スタントはまた後でね。頑固な汚れはゴシゴシして落とそう。アイスクリームが溶けるとベトベトするからね。全部洗い落としちゃおう。チョコもアイスも落とせたね。あとは泡を流せばピカピカだ。綺麗なマーリーに元通り。仕上げに乾かそうね。ただの風じゃないよマーリー、ドライヤーさ。生まれたてみたいに綺麗になったね。ねえマーリー、あのジャンプのことまだ心配？トムに考えがあるみたいだよ。プロペラ、これでもっと高く飛べるね。次こそは成功できそう？マーリー、準備はいいかい？さあ頑張れ。君ならできるさ。やった、成功だ。自分を信じるって大事だね。火事だ、アンバーが取り残されてる。フランク、火を消しに向かおう。急いで、アンバーが危ないんだ。気分が良くないのかい？大変、ホースが詰まってる。トムのところへ行こう。やあトム、いい天気だね。フランクのホースが詰まってるみたいなんだ。直してあげて。さあフランクを見てみよう。スライムが口を塞いじゃってるみたい。直せそうかい？よかった、早速取り掛かろう。フランク、水は出せるかい？大丈夫、トムが直してくれるよ。何を使うといいだろう。ハンマーが使えるかな？これでどうかな？フランク、水を出してみて。ダメだ、塞がったまま。もう少しなんだけど、何がいいんだろう。水鉄砲だ。やった。スライムが取れて綺麗になったよ。顔色も良くなったね。さあ消火に向かおう。イエーイ。
おや、トムが何かくれるみたいだよ。また詰まったりした時のための予備のホースだね。ありがとうトム。バイバイ。あ急いで、火が広がってる。よかった、水は出るね。あれ、また詰まっちゃったの？予備のホースを使うんだ。やったね、消火完了だ。ホースの通りを良くしてくれるお薬だって。